皆さんこんにちは、こんばんは、ホワイト大佐です。いやークリスマス来ちゃいましたね。まあ自分はもちろんね、まあぼっちなんで、まあ素直にね周回したいと思います。で、今回はですね、最近アップデートで、追加されましたハイと再建についてね、まあ、ゆるーく、説明していきたいと思います。動画のね最初に、2つ言いたいんですけども、まあ、1つ目はね、間違いがあるかもしれないんですけども、そこはねご了承ください。で、あとはですね、まあ、言葉だけではちょっと伝わりにくいと思うので、実際にね、プレイしてみてください。で、まずですね、行き方なんですけども、今までね編成があった場所に、ハイと再建のボタンがあります。ちなみに今まであった編成はですね、右の縦の列の一番上ですね、こちらの方に移動しています。で、そこをタップすると、まあ、ハイと再建の画面に行くことができます。まあ、そこのね、空挺遠征部隊ですね、こちらを押します。まあ、右にもね、まだ現在準備中の、まあ、新しいコンテンツがあるんでね、まあ、これは後々追加されると思います。はい、こちらが遠征マップの選択ですね。ここではね、イージー、ノーマル、ハードの、3つのね難易度があります。最初ね、ノーマルとハードは、6かかってるんですけども、イージーをクリアしたらノーマル、ノーマルをクリアしたら、ハードという風にね、ロックが解除されます。で、遠征チケットなんですけども、石だとね50個で買うことができます。で、購入するたびに、50ずつ増えてきます。50、100、150、200という風にね増えてきます。で、一応1日に1枚ね、チケットがもらえるので、まあ、ノーマルとかハード行きたい人はね、まあ、2、3日貯めてみてください。それと合金消費が多いので、まあ、無理せず、行きましょう。で、次は右の説明ですね。こちらも、まあ、マップの情報や、評価のポイントですね。それと今までに得たね最高戦術ポイントが、載ってます。あと獲得可能のアイテムもね一覧で表示されています。で、下なんですけども、今はねまだ背徳区域しか行けないんですけども、あと3つね開発中なんで、まあ別のマップもこれから増えていくのかなと思います。はい、次はね舞台編成の画面ですね。ここがねすごい重要なんですけども、まず探索舞台ですね。まあ、探索部隊っていう名前なんで、まあ、戦闘しないかって思われると思うんですけど、実はね一番ここが戦闘します。なのでこの部隊にはね、なるべく自分の持ってるキャラで一番レベルの高いキャラや、まあ、連動がね高いキャラを入れてください。で、ここはね予備の戦力がまだ投入できないので、まあ、後々アップデートでここにもね予備戦力が、投入できるのかなと思います。はい、で、次はこちら討伐部隊ですね。まあ、こちらは、基本的には戦闘はしません。まあ、ある一定の条件を満たすとね、まあ、戦闘することになるんですけども、まあ、こちらもね、なるべく強いキャラを入れてください。いくら戦闘しないからといっても、戦闘する時が来るかもしれないので、なるべくね、強いキャラを入れてください。こちらでね、予備の戦力をね、入れることができます。まあ、2体までね、入れることができるんですけども、こちらはね、マップ行ってる間に、入れ替えることができます。メインの舞台のね、キャラと、この予備の戦力のキャラをね、入れ替えながら、戦うこともできます。まあ、それとね、予備の戦力のキャラにはね、またね、違う使い道もあります。それはね、後々ちょっと説明していきたいと思います。で、ここでは合金の消費が一律なんですよね。イージーだったら500、ノーマルだったら1000みたいな感じで一律なので、まあ、ここはね、なるべくこう星の高いキャラを入れてください。この画面の最後の戦術スキルの説明ですね。スキルは全部で5つあります。まず一番最初のこの後方補充ですね。まあ、こちらは戦闘開始時ですね。その時に戦火ポイントと後方ポイントをそれぞれね、20持った状態でスタートすることができます。これはね、自分の中で一番重要だと思ってるので、自分はいつもこれを入れてます。で、次にですね、高性能補給。の10、中、K ですね。まあ、こちらは K 型、中型、10型ですね。こちらを、まあ、補給するときに、ポイントを使うことになります。まあ、戦火ポイントですね。その時の消費をね、抑えることができます。まあ、こちらは、自分の連れて行ってる、まあ、キャラのタイプに合わせて選べばいいのかなと思います。
で最後のこのポイント増益ですね。まあ、こちら最後の決算の時に、ポイントをね 10% アップしてくれます。まあ、なので、まあ、ポイントアップ狙いたい人はつければいいのかなと思います。はい、こちらがですね、遠征のマップになります。マップの生成はね、ランダムになります。でまずね、この画面からざっくり説明していきたいと思います。まずはですね、下の戦況確認ですね、こちらをオンにしてください。オンにするとね、マップに色がついて、わかりやすくなります。青い部分ですね、こちらは未探索の場所になります。で青いところをね、クリックすると、まあ、これに飛空艇が飛んでね、探索をしますというのが出てきます。で、こちらのマーク、今、この飛空艇みたいなマークと、その恐竜みたいなマークがあるんですけども、多分恐竜みたいなマークだと、多分敵がね、確定だと思います。試しに押してみます。で、飛空艇ではね、飛空艇のマークが、アイテムですね。こちら確定じゃないかもしれないですね。ちょっと進めちゃったんですけど、これ、敵を倒すと、ポイントをね、獲得することができます。で、そちらのね、ポイントなんですけども、自分の陣地をクリックすると、建設とありますが、この時にね、消費するポイントをね、もらうことができます。で、こちらはね、建設すると何がいいか、なんですけども、ここにマークがありますね。こちらが戦果ポイントというやつですね。こちらスキルを、発動させたり、そのキャラをね、補給したりするときに使うんですけども、こちらをね、毎ターン獲得することができるので、まあ、なるべくね、戦力確保を増やして、まあ、こちらをね、建設してください。で、イベント中なので、今はこのようにね、ツリーが増えるところもあります。このマークですね。で次に、こちらが前線基地ですね。で基本的な敗北条件としては、前線基地ですね。こちらの活性度が100になると、敗北してしまうので、100にならないように、注意してください。で、こちらのですね、占領区域ですね。こちらも、まあ、活性化してしまいます。まあ、このようにね、前線基地が20って書いてあるんですけども、こちらもね、活性化してしまいます。で、100になると、ここにね、また敵がリポップしてしまいます。まあ、その時は、こちらのね、討伐部隊ですね。こちらをね、派遣することによって敵を倒すことになります。そういうのがね、嫌だって人は、この押すと、この、駐留派遣ですね。こちらを押すと、まあ、最初の方に選んだ、まあ、予備ですね。予備のキャラですね。こちらを派遣することによって、まあ、最重の制圧とか、侵食のね、活性化を止めることができるので、大きいマップになってくるとね、結構複雑になってくるので、まあ、ここうまくね、使ってみてください。で、基本的に探索部隊のキャラで、こういうとこ解放していくんですけども、まあ、敵がわからないんですよね。こうやって開けてみないとわからないので、なるべくね、その、どんな敵がね来ても戦えるような編成にするのがおすすめかなと思います。はい、で次に戦術ですね。こちら戦術発動します。でこちらはですね、あの戦果ポイントですね、こちらを使用してね発動することができます。でレベル1から3まであるんですけども、戦果ポイントをね、100消費することによって、レベル2の戦術をね、発動することができます。で、逆にレベル3は200消費すると、発動することができます。まあ、戦果ポイントはね、キャラの補給とかにも使うので、ちょっと使い方をね、考えて使用してみてください。で一番左上のこのボタンですね。こちらを押すと、戦闘終了と、一時中止の2つが選べます。戦闘終了するとね、まあ、今までに取得したアイテムとかをね、取得することができます。で一時中止は、まあ、この状態を保存してメインメニューの、まあ、画面ですね。一番最初の画面に、戻ることができます。
はい、メインの、ね、画面まで戻ってきました。まあ、先ほどね一時中止のデメリットがあると言ったんですけども、それはね遠征マップでキャラをね選択すると通常ステージにね連れていけないことですね。まあ、これは走行列車も同じです。こちら格納庫に行くとですね、まあ、キャラの下に、まあ、現在どこどこに行ってるっていうのが見えます。まあ、今自分は遠征マップ行ってないので走行列車だけなんですけども、キャラによってはねこのように走行列車内という表記があります。まあ、この表記があると、遠征マップやねストーリーには連れて行くことができないので、もし連れて行きたい場合には、キャンセル等をねしなくてはいけません。これがデメリットになります。逆に遠征マップで、ジョブを変えたいという場合がねあるかもしれません。まあ、その時は一時中止をして格納画面まで行きます。まあ、そうすればねこの画面でジョブをね交換することができます。もしかしたらこれはちょっと修正されちゃうかもしれません。はい、いかがだったでしょうか。今回はね新しく追加されたコンテンツのね廃墟再建をゆるーく説明しました。まあ、説明不足もね、結構あるかもしれませんが、そこはね自分の目で、確かめてください。まあ、やればやるほどね、楽しさや、奥深さがね分かってくるので、ぜひともね、プレイしてみてください。それではね、ここまでのご視聴ありがとうございました。バイバイ。